電子レンジは使っちゃってるから、これ茹でるのやりたいんだけど、タレ作るのが先だな。タレを先に作ってしまいましょう。焼肉のタレ中辛、大さじ2、コチュジャン小さじ2分の1を。結構コチュジャン入るな。パスタのタレでは、パスタいきます。レンジで簡単パスタ、便利ですね。蓋をしないで。8分。チーン。あれみたいね、カップ焼きそば。だ、うわ、美味しそう。韓国風パスタ。青入り唐辛子。あ、まあいいや。はい、韓国風パスタ完成です。電子レンジ調理器、具材を並べます。野菜、豚肉、よし、お鍋にポン。蓋をして、
さあチンって言います。チーン。せーのダン。おー、豚キムチ鍋。まあまあいい感じじゃないですか。あ、ちょっと汁が多かったかなね。まあまあ美味しそうですね。それでは実食です。いただきます。今日のお供はゼロハイシチリア風レモンのゼロハイお供でいただきます。じゃあ早速鍋からいただきますかね。よいしょ。お鍋からいただきます。普通に美味しい。それでは韓国風パスタいただいてみましょう。うまっ、おいしい。焼肉のタレとコチュジャン合ってますね。それにごま油、いいね。ピリ辛で美味しい。うわ辛いな。最後唐辛子残ってて辛い。だから唐辛子2つは勘弁してください。ごちそうさまでした。